じゃないんだから。早くバイク乗れよ。パエリアってこんな強い日でやらないから。今日はロビー市のバーベキューっていうところで、みんなと多分ね、声入んないんだよ。親睦会で、はい、みんな聞いたことなかったらこれありだもんね。これでパエリアとかやったりするらしいよ。全然多い。熱っ。絶対ね。